Here's Sasha. アメリカ・オレゴン州の空港で飼い主に届けられたのは黒猫のサーシャ。5年前に外出したきり行方不明となっていました。もう二度と会えないのではと落胆していた飼い主のもとにおよそ2000キロ離れたニューメキシコ州の動物保護施設から連絡が。路上で見つかり保護されたサーシャの体につけられたマイクロチップから飼い主にたどり着き5年ぶりの再会となりました。